はいどうも、達也です。いつもこの動画をご視聴いただきましてありがとうございます。先日久しぶりにね、アップルウォッチウルトラのケースをね紹介させていただきましたけど、今回もですね、アマゾンでめちゃくちゃ安くてかっこいいケースを見つけたので、それを購入したのでぜひ紹介させていただけたらと思います。それではね、早速紹介していきましょう。それがこちらです。なんとアップルウォッチの脱着がめちゃくちゃ楽で簡単なメタルケースになります。この手のメタルケースってね、裏にちっちゃいネジがついててね、それをねこうピンセットみたいなのでつまんでね、こうネジを止めていくとか結構ねめんどくさい作業っていうのがあったんですけど、これはその弱点を克服しためちゃくちゃすごいメタルケースです。それではね、早速開封して皆さんと一緒に見ていきたいと思います。ぜひ最後まで動画ご覧ください。私のチャンネルでは iPhone や Apple Watch などのガジェット系の紹介動画や、クレジットカードやデビットカード、プリペイドカードの券面紹介、そしてお財布やカードケースなどの紹介動画もアップしております。ぜひチャンネル登録と高評価の上、他の動画も見ていただけると幸いです。はい、それでは開封していきます。今回私が購入したものは Apple Watch Ultra 1-2 に対応しているものです。他にも 45mm、44mm 用も販売されています。それでは取り出していきます。はい、開きました。ということで、お、中にはですね、これは金属のこんなねアルミの缶が入ってますね。この中にねきっとケース入ってるんでしょうね。じゃあちょっとこのケースも今から開けていきます。というわけでパカッと開けました。お、なんかいろいろ入ってますね。順番にね詳しく見ていきます。ではまずね、このピンク色、なんかこれ花柄みたいなのが入ってますけど、これはねまあ多分画面拭きでしょうね、まあ、画面を拭くようなねこういうウエスが1枚入っています。そしてこのね、紙に包まれたこの棒みたいなやつ、これもね今から開封してみましょう。ちょっとねこれはカッターかなんかで開けないといけないんで、ちょっとお待ちください。はい、というわけで中から出てきたのはですね、バネ棒を外すためのこのね棒状の工具ですね。こちらが1本入ってました。そしてね、うっすらと見えてるこちらがメタルケースですね。それぐらいですかね入ってるの。ではね、このメタルケース本体も見ていきます。ケースとかバンドにもしっかりクッション材が巻かれてたりとか、結構しっかりした梱包ですよね。というわけでこの白いビニールから取り出していきます。どんな感じでしょうか。というわけで出てきました、こちらです。お、結構写真で見るよりかっこいいですよね。このツヤ消しの部分とこの光ってるツヤありの部分とか、めちゃくちゃこのコントラストとかかっこいいです。それではね、こちらの方詳しく見ていきたいと思います。それでは詳しく見ていこうと思います。まずですね、全体の見た目はこのような感じです。いかがでしょうか。このねツヤありの部分とこのねツヤ消しの部分とかね、めちゃくちゃこのコントラストかっこいいですよね。でこのケースの素材についてはステンレスになっています。重さについては後で測っていきます。で横はねこんな感じです。ボタンのところもねちょっとこうキラキラっとしててかっこいいですね。で裏はですねこんな感じでラバーバンドと、あとねメタルバンドのこの裏とかにですね、このゴムみたいなのが挟んであるので、まあアップルウォッチ自体が傷つかないような設計になっています。でこことか結構柔らかいですよね。なのでね、こういうちょっと弾力性があるゴムを使ってるんで、傷もつきにくく抜けにくいって感じなんでしょうね。でこのラバーバンドとケースを留めてるところにバネ棒が入ってるんで、ひょっとしたらこれを外すためにね、まあ、工具ついてたのかもしれないですね。それではこのメタルケースの重さを測っていきたいと思います。こちらをですねこの測りの上に乗せてみると、で重さ的にはだいたい 77g ってとこですかね。まあメタルケースなんで、まあそれなりの重量はあるって感じですね。で以前に紹介した Apple Watch Ultra 用のポリカーボネートケース、こちらをね重さ測って比較してみたいと思います。結構ねこのポリカ製なんでね、見た目結構こう軽そうな感じなんですけどね、まあこれと比較したらね、どれぐらいの差出るでしょうかね。測っていきたいと思います。はい、こちらのポリカ製のケース約 66.5g ですね。
いや結構これね、重たいのか軽いのかがちょっとわからなくなってきましたけど、今回のこのバンドの重さが 77g ってことを考えると重量差約 11g ですよね。まあポリカーボネート製がいいのか、まあ金属製がいいのかっていうのはちょっと意見が分かれるとこですけど、まあ私はね両方好きなんでね、まあこれはねもう好みが分かれるとこかと思います。それではウォッチ本体とケースを装着していきたいと思います。装着についてはものすごく簡単です。このような感じでケースを裏返して、このアップルウォッチ本体のデジタルクラウンですね、これをですねこのケースのデジタルクラウン側に先にはめときます。でこの状態からもうこのね飛び出してる部分、ここをねキュッと押さえるだけ、もうこれでね装着が完了です。めちゃくちゃ早いです。で装着した感じがこのような感じです。いかがでしょうか。やっぱりアップルウォッチとこのメタルケースの組み合わせめちゃくちゃかっこいいですよね。もうこんな感じでもうアップルウォッチがいきなりこういかつい時計に変わります。でケースにはね当然カバーがついてないんでね、アップルウォッチのこの画面を直接こんな感じで触るような感じですが、もうめちゃくちゃねこの角のね反応とかもいいですね。このボタンの押しにくさとかは一切ないですね。あとこのデジタルクラウンについてもですね、まあちょっとここねへこんではいるんですけど、まあ全然この回しにくいってことはないですね。まあこれは多分装着してからでも全然普通に回せると思います。これも後で試してみます。まあ、こんな感じクリクリっといきます。でこのボタンもね押した感じ反応めちゃくちゃいいですね。なんか押しにくいって感じは一切ないです。はい、実際に腕に巻いてみました。いかがでしょうか。こんな感じでね黒いバンドなんですけど、めちゃくちゃかっこいいですよね。シルバーのメタルケースに黒いラバーバンドなんでね、オールマイティな感じで使えるかなと思います。結構この組み合わせの色は私好きですね。文字盤変えて遊んでみましたけど、全然白の文字盤とかでも違和感なく見えるんでね、これめちゃくちゃかっこいいですよね。おそらくどんなアップルウォッチの文字盤でも似合うんじゃないかなって感じはします。例えばこのレインボーという文字盤ね、結構角の方までねこんな感じで文字が表示されるパターンのやつなんですけど、これもねしっかり全域が見えてる感じで、めちゃくちゃねこのデザインを損なうことなくねシンプルな感じでかっこいいですよね。でちゃんとねこのボタンを押してもね、でこんな感じで端の方まで見えてます。全く問題ないですね。で定番のこのミッキーさんのね文字盤ですけど、こちらもねこのメタルケースとのね相性は全然悪くないですよね。こんな感じでねめちゃくちゃ、ね、アップルウォッチが可愛く見えますし、全然メタルケースのねこのいかつさをちょっと消してくれるって感じです。あとはラグジュアリーカードの文字盤ですけどね、こちらもねめちゃくちゃシンプルでね、この色の組み合わせとかもかっこいいですよね。屋外で見るとこのような印象になります。いかがでしょうか。このね光ってる部分とかがねめちゃくちゃね光を反射してかっこいいですよね。アップルウォッチは文字盤変えると印象がガラッと変わりますけど、このメタルケースをつけても同じですよね。こんな感じでねギラギラしてるけど、全然そのいやらしさみたいなのはないですね。このような感じで屋外のね明るい場所で見てもねめちゃくちゃかっこいいケースになっています。いやこれはねなかなか買って損はないと思いますよ。でこのメタルケースの特徴はですね、デジタルクラウンがそのままこのような感じで触れますんでね、心拍数が測れるんですよね。他のメタルケースとかフルカバータイプのやつってね、このデジタルクラウンがね塞がってしまうんで、こんな感じでね測れないんですよね。でもこいつはねこんな感じで見ていただいた通りですね、心拍数がちゃんと測れます。なんかねめっちゃ心拍数高そうなんですけど、多分これ今撮影しながらだと思うんで、多分それで高かったと思います。普段はこんなことないですよ。はい、というわけでいかがだったでしょうか。今回はですねこの装着がめちゃくちゃ簡単でかっこいいメタルケースを紹介させていただきました。これは今まで私がアップルウォッチのケースね、メタルタイプとかフルカバータイプいろいろ紹介させていただきましたけど、その中でもねダントツのねこの装着のしやすさ、そしてね、まあ、値段の安さですよね。これはねめちゃくちゃ刺さりました。一般的なメタルケースとかフルカバータイプって裏にネジがあってね、まあ、ちょっとそれを精密ドライバーで外したりっていうのがめちゃくちゃ手間なんですけど、これはですね、まあ、見ていただいた通りの脱着のしやすさも簡単なんで、まあ、これはね例えばスポーツの時とかにこの重たいメタルバンド使いたくないよって時はですね、外して使用することも全然可能です。今回ご紹介させていただいたこの製品については概要欄コメント欄に Amazon の URL 貼ってますので、気になった方はぜひそちらをチェックしてみてください。
私のこのチャンネルでは iPhone や Apple Watch などのガジェット系の紹介動画や、クレジットカード、デビットカード、プリペイドカードを発行しての券面紹介や、ミニマルでおしゃれなお財布やカードケースを購入しての紹介動画などもアップしております。今回の動画が面白かった、役に立ったと思われた方はぜひチャンネル登録と高評価をお願いいたします。というわけで今回も最後まで動画のご視聴ありがとうございました。ぜひまた次回別の動画でお会いいたしましょう。さようなら、バイバイ。 Apple Watch はやっぱ最高です。